若いまだね、うん、数年数十年ぐらいの木だとしても、それでもそんだけの時間を、まあ、その場所でいろんなものを見ながら、ね、風を感じながらずっと育ってたわけじゃないですか、うんうん、そこをね、単なる素材って言って無限に扱うっていうことはもうなんかできなくて、うんうん、そこはやっぱり敬意を払いながら、うん、じゃあそのあなたが生きてきた証をどうかっこよく、うんうん、次の人生じゃないけど、うん、次の舞台にどう立つっていう、うん、そんなことを考えながらこう削っていく形にしていくから、この形を作りたいから削るじゃないんですよ、うん、主役は木なんです、うん、僕の技とかじゃなくて。